まりさあ、冬だから怖い話しよう。普通は夏だろそれ。寒い時に余計寒くしてどうすんだ。でも、こたつで食べるアイスって美味しいじゃん。そうだな。夏に食べる辛い鍋もうまいじゃん。く、反論できなくなっちまったぜ。反論できないなら私の勝ちだが。というわけで今回は妙に記憶に残る怖い CM について語っていくぜ。子供の頃怖かったやつ、今は平気になってるかな。一つ目は、東京モード学園の CM。え？東京モード学園？おしゃれな CM じゃない？2000年代以降は確かにおしゃれなイメージがあるな。CG が普及してからはそういうイメージになった。時代に合わせて CG を使っていろいろやってるイメージあるわ。怖い CM なんてあるのかしら。ところがな、80年代の東京モード学園の CM は、基本的に怖かったんだぜ。まあ確かに今流れてるのはどことなく不気味な感じ。というかそもそも東京モード学園ってなんだっけ？ファッションデザインとかそっち系の専門学校だ。あ、アニメ系じゃないのか。CG アニメを使いがちだから勘違いする人いるよな。私はずっと勘違いしてました。まあ動画の都合上流したのは大阪モードの方だけどな。大阪校ってことだね。基本的にこういうちょっと不気味なテイストだったんだ。なぜかはわからんがな。昔から変わった CM が多かったんだね。方向性がなぜかホラーチックだけど。二つ目は、セーフ広報 CM だ。通称キッチンマザーだな。全然イメージ湧かない通称だね。これは何の CM かというと、丸製材撲滅運動だな。政府広報ということは政府が作らせたんだね。1982年に制作されて当時は割と頻繁に流れてたぜ。それにしても、怖い CM だな。淡々とした男性のナレーションに泣きわめく男の子。注射器を持ったうつろな母親が最後は消えていくんだ。演出がすごい怖い。子供の頃は特に印象に残るだろうぜ。親が消える、いなくなるというのは小さい子供にとっては怖いからね。しかも母親がうつろで不気味なのがまたな。親の異常という演出も子供には怖いやつだよな。同じ理由で、しんちゃんの某映画が昔はトラウマでしたわ。まあ、丸製材撲滅を促す CM だから怖い方が都合がいい。丸製材は恐ろしいものだからね。この CM をトラウマにすることで丸製材という存在を、間接的にトラウマにできる。そして、丸製材はダメ絶対、と強烈に印象に残るのね。だから子供を怖がらせはしたが、CM としては成功だな。怖がらせた方が勝ち？三つ目は、丸製材やめますか？それとも人間やめますか？でおなじみの CM だ。また丸製材撲滅系だ。これはどういう CM なの？日本民間放送連盟によって1983年から放送開始された、丸製材追放キャンペーンの CM だな。なるほどなるほど、政府広報とはまた別口なのね。当時は丸製材が結構問題になってたからこういうのが作られたんだろうぜ。薬物はいつの時代も何かと問題になっているよね。人間社会とはある意味切り離しがたい何かがあるのかもしれんな。大昔から形は違えど薬物騒動ってかなりあるからね。この CM は演出とコピーのインパクトが本当に怖い。人間やめますか？というのが丸製材の怖さを端的に表してるね。そこがすごくいいんだよな、CM としては。わかる、わかるわ。演出も本当に不気味だ。釘が徐々に刺さっていく映像が映し出されていく。そしてひび割れるわけだ。で、カメラが引いたら釘が打ち付けられてたのが、人間の頭だったとわかるのよね。うまい演出だよな。薬物は脳から人間を破壊していくから、その様子を描いたんだろうね。考えてみればドストレートな表現だな。まあさっきも言ったが、覚醒剤追放キャンペーンなんて怖くてなんぼだ。それは本当にそう。こういうストレートな表現にして、尖ったコピーをつけて、丸製材の怖さを強烈に印象付けたから CM としてはやっぱり成功だな。確かに大成功だね。ただ、薬物依存者を人間じゃないと否定するようなコピーに対して、人権侵害だという指摘を受けたらしい。まあ、抜け出すために努力してる人からすれば不快かもしれないわね。ただ、薬物に手を出したことがない人にとっては効果的なコピーだ。絶対ダメなんだなと思わせられるからな。尖ってるだけで、いいコピーだと思うよ。ご指摘もごもっともではあるけど、批判を恐れてマイルドにしたら、大事なことが伝わらなくなっちゃうから。この尖ったコピーを作った人にも通した人にもグッジョブと言いたいな。四つ目は、シュガーカットの CM だ。シュガーカット、聞いたことはある。
シュガーカットは、株式会社浅田飴が製造販売している甘味料だ。シュガーカットという名前なのに甘味料なんだね。砂糖を使わずに還元麦芽糖水飴と水溶性食物繊維を主原料にして、製造しているからな。カロリーは砂糖の 80% カットだ。ほう、かなり低カロリーだね。昔からこういうのあったんだな。今も普通に売られて続けているな。というかさ、思ったんだけどどこが怖い CM なの？ CM 自体は全く怖くないな。だよねだよね。明るいじゃん。ただ、パッケージの謎の女性の顔が怖かったという意見が多いんだ。パッケージの顔？この白黒の？そうそう、白黒でパーツだけで輪郭がないという不安定さが、子供の恐怖心を煽るのかもな。ああ、なるほど確かにそうかも。今見ると全然怖くないよね。大人になってから見ると確かに怖いとは感じないな。子供ならではの恐怖なのかな。ちなみに、この顔のイラストは実在する女性がモデルだ。おお、実在するのか。1973年のミスハワイの人らしいぜ。なるほどなるほど、この商品を使うとミスハワイのように、美しくなれるというイメージなのかな。カロリーオフ製品だし女性向けでそういう意味なのかもな。まあ、伝わってないかもしれないが。だけど今もこのパッケージなんだね。イメージがついたからな。5つ目は、コスモ証券の CM 通称頭がしわくちゃだ。なんか通称からして不気味系の香りがしているわね。コスモ証券はまあ、名前通りの証券会社だな。いわいコスモ証券というのが現在の正式名称にあたるぜ。証券会社が怖い CM って、どういうあれなんだろう。この CM はあれだな、集合体恐怖症だときついだろうな。私はちょっと集合体恐怖症入ってるから実際きついかもしれません。全身タイツの人間が集まって人の頭の形を作っていく CM だ。でもこういうジャンルのアートあるよね。結構あるよな。大勢の人が集まって作るアート、引きで見るとちょうどいいんだけど、この CM の画角だと不気味よね。はっきりと人だとわかるからな。子供には不気味だろうし、大人でも集合体恐怖症にはきつい。完成した顔もちょっとキモくない？それは、そう。これ何時頃にやってたんだろう。子供がトラウマになるってことは結構早い時間だよね。お昼3時頃だな。マジか。かなり早いわね。これはコスモ証券の戦略が理由だ。大阪の企業だったから全国展開にあたり企業名を宣伝する必要があった。全国展開をしようとしてた時期なのね。そこで取引とその証券情報の番組が終わった後にこれを放送したんだ。その時間帯がお昼3時頃だったと。だから学校から帰ってきた子供たちがこの CM を見てしまうんだよな。それで子供の頃にトラウマだったという人が多いのか。6つ目は、日産の企業 CM だ。お、企業 CM、一社提供の番組で流れるやつだね。日産といえばやっぱり車だよね。そう、あの日産だな。この CM は80年代後半にアドマチ、天国の合間に流れた。アドマチ、聞いたことある、日産の一社提供だったのか。CM は一見明るくてポップだ。そうよね、実際明るいしポップだわ。ただ登場する奇抜なオブジェが怖かったという声が多いんだぜ。ああ、まあ謎オブジェではある。さらに回転遊具もどことなく不安を誘うんだよな。このオブジェは実はケニー・シャープというアメリカの、現代芸術家の作品だ。しっかりとした芸術家の作品なんだね。謎オブジェとか言ってごめんなさい。さらに撮影場所もアメリカのロサンゼルス郊外にある、グリフィスパークという有名な場所だ。結構お金がかかってる。流れている音楽は世界の恋人という日産の CM ソング。なかなかにいい感じの曲だよね。もともとは1965年に発売された410型ダットサンブルーバードのイメージソングだった曲だな。かなり歴史がある曲なんだね。最高のロケーションと芸術作品のオブジェ、歴史ある音楽。こう聞くと最高の組み合わせだわ。ただその相乗効果が生み出したのは子供のトラウマだったわけだな。悲しくなってくるわね。なお、アドマチが日産の一社提供ではなくなったことで見なくなったぜ。7つ目は、パルナスの CM だ。パルナス、知ってるような知らないような。パルナスというのは、近畿地方を中心に洋菓子の製造販売をしてた、食品メーカーと洋菓子店のことだな。ほう、洋菓子、いいわね。兵庫県加西市出身の人が神戸で創業し、大阪に移転した経緯があるぜ。関西で洋菓子といえば、やっぱり神戸だよね。港町だからな。港町はそうなりがちだよねー。モスクワの味をキャッチコピーにしてロシア風シュークリームとか、いろいろなものを販売していたんだぜ。コンセプトがあるタイプだ。それでこの CM なんだが、赤ちゃんの顔が星空に次々と浮かんで思わず笑いそうになったわ。可愛くて笑けてくるよな。赤ちゃんの顔って見てると笑顔になるのよね。ただ、
赤ちゃんの写真が白黒でなおかつ曲調が少し暗いから、怖がる子供もいるのかもしれないな。ああ、確かにそこはあるかもしれない。当時のブラウン管の洗い画質で見ないと判定しにくいのかもな。そして、途中まで何の CM かマジでわからないんだぜ。それは、本当に、そう？最後にケーキとかが映ってようやく何の CM かわかる。あと、途中のアニメーションの女性の顔が真っ黒なのが悪いよ。ここも怖いポイントだろうな。あとは歌がちょっとね、暗いトーンがね。歌はロシア民謡調に制作されたパルナスの歌という曲だ。2007年には謎に CD 化されてたぜ。有名な CM ソングなんだろうね。八つ目は、県民の焼きビーフンの CM。県民焼きビーフンだ。私これ大好きなのよ。県民食品は1957年に設立された食品会社だな。ビーフンやライスパスタ、ライスペーパーなどの米加工品を専門的にやっている会社だぜ。ビーフンの印象が一番強いわね。謎に大阪のイメージだが実は本社は神戸にある。確かに大阪イメージ強いわ。焼きビーフンは今も昔も人気の定番商品になっているな。で、この CM なんだが謎に怖いタッチで描かれたアニメが特徴だ。なんでこんなタッチなんだ。不気味なタッチの男児と女児、気だるい口調のセリフ。県民の焼きビーフンにピーマン入れんといてや。よっぽどピーマン入れられたくないのね。この CM は結構強烈にトラウマになったという人が多いらしく、子供の頃はこの CM が流れると逃げていたと親から聞いた、という知り合いがいるぜ。ネットの意見かと思ったらあんたの知り合いかよ。まあ県民はこれ以外も謎にインパクトのある CM が多いな。その中でもこれが群を抜いてインパクトがある気がするわね。ただ、商品自体はすごくいい。本当に美味しいのよ、これが。関西のスーパーのお惣菜にあるビーフン、大体材料これよ。しかし、この CM の路線で当時商品は売れたんだろうか。まあこれを見て買おうとはあまりならないかもね。ただ、関西じゃ昔から馴染みがあるし別に CM で反則しなくても、いいから遊び心を入れたかったのかもね。反則より遊び心を優先、確かにありそうだ。ある意味、関西企業らしいんじゃないかしら。9つ目は、イオナの CM だ。イオナ、イオナズン。ドラクエの全体攻撃魔法ではない。敵全体200以上与えるんですよ。イオナというのは、化粧品の製造販売をしている企業のことだ。イオナインターナショナルだな。ふむふむ。その化粧品会社のイオナの商品の CM か。1974年に設立された会社でイオナ私は美しい。というコピーでおなじみだな。おなじみなのかしら。化粧品といっても基礎化粧品が主力商品なのが特徴だ。洗顔料、化粧水、美容液などのことね。この CM は1977年から1980年代まで放送されたぜ。薄暗い映像に岸田京子の慣れが特徴的な CM だな。さっきから思うんだけど怖い CM、大体謎に薄暗いよね。絶対それが理由だと思うんだけども。岸田京子のナレーションも淡々としていてちょっと不気味だな。映像と合わさるとって意味でね。ナレーション単体はいいのよ。あと、定点であまり動かず女性の横顔を映し続けてるのも、ちょっと不気味なポイントだ。私的には、最後のいいオーナーがちょっと怖いなと思いました。10個目は、文明堂カステラの CM 文明堂豆劇場だ。お、有名な CM じゃん。文明堂はカステラや和菓子を製造販売している老舗だな。1900年に長崎で創業されて創業者の弟が東京に進出。そして一躍全国的に知られるのれんになっていったわけね。販売や広告が斬新だったからな。この CM も文明堂を有名にしたのに一役買ってそうだね。ところで、どこが怖いの？これ、まあ、この CM に対する反応は結構二分されているんだ。懐かしい、好きだった派と子供の頃怖かった派にな。どっちもいるんだね。カステラ1番、電話は2番というフレーズいいよね。そのフレーズは耳に残るしとてもいいものだと思うぜ。どこが怖かったんだろう。猫耳の被り物をした人形じゃないか。ああ、確かに顔がちょっとリアル系の造形をしているわね。可愛いよりは少し不気味に感じる人もいるくらいの造形だぜ。可愛いと思う人もいるけど不気味だと感じる人もいる。その中間にいるような感じはあるわ。あとは背景が真っ黒なのも不気味さに一役買ってるだろうな。ああ、確かにそれはそうかも。ただ、子供が泣くという人もいれば泣きやんだという声もあって、一概に怖い CM とは言いにくいな。私はもう大人だからかわからないけど、怖いとは感じない派かも。子供の頃も人形は平気だったわ。11個目は、日本審判のピエロの CM。ピエロという時点でもうね、納得できる部分があるわよ。日本審判は日本のクレカ会社の昔の名前だな。今の名前は何なの？
2005年に UFJ カードと合併して UFJ ニコス株式会社になって、2006年には共同クレジットサービス株式会社と合併して、2007年には DC カードと合併三菱 UFJ ニコスになったぜ。かなりいろいろな会社と合併してるね。今は三菱 UFJ ファイナンシャルのグループ傘下になってるな。で、これはそんなクレカ会社のテレビ CM というわけよね。この CM の怖いのはまあ、見ればわかる通りだな。本当、見ればわかるし納得だわ。ショーウィンドウの中のピエロに男の子が話しかけると、ピエロがおもむろに動き出すんだ。これは子供には怖いわ。ピエロというのはそもそも子供に怖がられること多いからな。昔、ドナルド・マクドナルドも怖かった覚えがあるわよ。同化恐怖症というのもあるくらいだしな。ああ、聞いたことがあるわね。別名ピエロ恐怖症ね。恐怖を感じる理由としてはメイクされた顔から感情が読めない。欧米ではサーカスが身近だから物心つく前に見るからなどがある。物心がつく前は割と何にでも恐怖を覚えるもんね。日本じゃサーカスは身近じゃないけどそれでも幼少期に見たら怖いと思うわ。というわけで子供の頃にこの CM を見てピエロが怖くなったという人も多いぜ。12個目は、ジャロの白雪姫バージョンだ。いろいろなバージョンがある中でそれが上がってるわけね。ジャロというのは広告の審査適正化などをしている民間の、広告自主規制機関のことだ。虚偽の広告とか誇張広告とかそういうのを規制してるのよね。民間だから強制力はないけれども。まあ広告業界の自浄作用のために一役買ってる組織だな。活動の理念に賛同した企業が会員になり広告業界の健全化に努めてるわけだ。そしてその会費で運営されてるんだね。ジャロの CM で特徴的なのは嘘、大げさ、紛らわしい。それをキャッチコピーにしてるのね。そういう CM はダメだよっていうのを広めるための CM か。そういうわけだな。で、この CM が怖いって意見はどうして出ているの？人形の造形が少し不気味だという意見が出ているな。まあ確かに、顔がちょっとドロッとした感じがするわね。粘土感が強いと言えばいいのかしら。明るいナレーションや曲とのギャップで余計に不気味な印象を与えるのかもな。ギャップで不気味というのは確かにあるかもしれないわね。最後に、番外編としてクリネックス化粧の CM だ。ねえ、どうしてこれだけ番外編扱いなの？怖い都市伝説がある CM、という感じで位置づけされているからだぜ。怖い都市伝説か。クリネックス化粧は、名前の通りクリネックスの機種だな。機種は古風な言い回しだね。肌触りが柔らかくて高品質なティッシュを作ってる会社だぜ。ティッシュも良し悪しあるからねー。私はいつも安物買っちゃうけど。で、この CM は1985年に放送された。ほのぼのとしているが怖い都市伝説がいくつか出てたんだ。まあでもでしょうけど、この CM を見たら死ぬ、というのまで出回っていたな。ちなみにこの CM はかなり放送されてたから当時の人全滅だろうぜ。都市伝説って大体最後は死ぬ、に行き着くよね。この CM の都市伝説は結構いろいろある。いろいろ？まず流れている曲が呪いの歌だという都市伝説だ。まあ確かに悲しい曲調だけど。次に赤鬼に扮していた男の子が死亡して CM 関係者も変死したと。それはもちろん。デマだな。誰一人として死んでないぜ。出演していた女優がノイローゼになり引退したというのもある。それももちろん。デマだぜ。出演女優は松坂慶子。バリバリ活躍してるしな。そういう噂が最終的には死ぬという簡潔な文言に集約したんだろうね。ちなみに、流れている曲はミス・ジェーンの、It's a Fine Day だ。曲名からして明るい曲じゃん。そう、原曲はバリバリ明るい曲だ。しかしもよく聞けばわかるが前向きだ。ただこの CM では妙に物悲しげなのね。アカペラで歌われてるんだがしっとりしすぎたんだよな。赤鬼の子も結構リアルなメイクだしまあ不気味なのはわかる。赤鬼坊やがひたすらにティッシュを引き出して腕組みするんだが、その表情が少し不気味という意見もある。なんかいろいろな要素が変に噛み合ってしまった結果として、いろいろな都市伝説が流れたのね。それだけ、怖がられてた CM というわけだ。怖くないものに都市伝説はなかなかつかないものだからな。それは、そう。というわけで、今回の話はここで終わりとさせてもらうぜ。怖い CM って結構たくさんあるよね。平成だと怖すぎて放送中止になった例のホラーゲームの CM とかがあるわ。ホラゲーにとっては名誉だろうな。だけど制作者が意図していないところで怖がられてる CM も多いんだろうね。まあ、今回紹介した CM の制作側は怖がらせようとは思ってなかっただろう。覚醒剤撲滅のやつを除いて、ね。商品をよく印象付けようとしたら怖さで印象に残ってしまった。
CM としては皮肉な話だわ。みんなは今回の話どう思った？あなたのトラウマ CM も教えてくれたら嬉しいわね。よければチャンネル登録、評価、コメントもしてくれたらより嬉しいぜ。ご視聴ありがとうございました。